のサルスにお尻を向けて挑発をしているインドラプトルですね。次噛んだ方が勝ちですよ。全く予想だにできない展開。チャンネル登録通知オンよろしくね。ジャニーズあなたの中堅ラッシュです。今日もですねジュラシックワールドで、遊んでいきましょうということですね。今日の恐竜世界、オロロティタンが草をはんでいます。素晴らしい光景でございます。こちらにいるのはアンキロサウルスですね。優雅なものです。こっちで水を飲んでいるのはステゴサウルスです。さあここにですね、今日の主役が登場した模様早速見てみましょう。さあ出てきました。今日の主役はこちらデレーインドラプトル。さああのインドミナスのね、遺伝子を継ぐラプトルになっております。どんな力を見せてくれるでしょうか。今回はですねちょっとね今までと、試みを少し変えています。今まではですね遺伝子操作によってですね最強の生物に仕立て上げていたんですけれども、今回はね、ちょっとねそれだと強すぎるということがねもう分かっているので、おっと早速オロロティタンに、向かっていく模様。どうなってしまうのか。これはおっと飛びかかっていった。いきなり引き倒しました。なんという強さ。おーインドラプトル強すぎます。一撃のもとにオーロロティタンを下しました。なんということでしょう。さあちょっとねさっき話の続きで終わってしまったんですけれども、強すぎるということでですね今回の遺伝子操作はですね攻撃力だけ極振りしています。つまり防御力には、振っていないので、もしかしたらね、負ける可能性もあります。ただ攻撃力はぶっぱですからね。攻撃力ぶっぱの、このインドラプトルがどこまでやれるのか今回ね見ていきたいと思いますよ。さあステゴサウルスと向き合いました。ステゴサウルスどっちが勝つのか。インドラプトル攻撃していくか。さあどっちが行くか。どっちが行く。睨み合いましたね。おっと戦いの姿勢尻尾を上げた。おっとしかし噛みついたのはインドラプトル。ステゴサウルス攻撃できるのか。おっとこれはやられた。うわもうすでに逃げ気食らって頭を下げてしまった。おお飛びかかっていく。うわ一撃のもとに引き倒して食らいついていきます。なんという恐ろしさ。インドラプトルあ勝利の雄たけび素晴らしい。さあこの後どうなってしまうのか楽しみですね。おっと向こう側にアンキロサウルスを見つけたようですよ。さあ物陰からこっそりとね近づいていく。この辺りはラプトルのような動きですね。やはりラプトルの血はですねまだ残っている模様。しかしその目線の先にはしっかりとアンキロサウルスを捉えています。さあ何かに吠えかかっているインドラプトル。何が起きたのでしょうか。そうです、こちらを見返してみるとアンキロサウルスに威嚇しています。しかしアンキロサウルス我関せず。これはどういうことなのか。戦わないんでしょうか。いやここは向かい合いました。さあアンキロサウルスと向かい合った。これはバトルが始まってしまうのか。アンキロサウルス尻尾を振り上げればバトル開始となります。おっと振り上げました。これはおっといきなりかかっていく。さあこの硬いアンキロサウルスの体にどれほどダメージが入ったのか。さあアンキロサウルス一撃返すことができるだろうか。いけアンキロサウルス頑張れ。さあどうだ。どっちがいく。おっと睨み合いますね。ここは時間をたっぷりかけてお互いの隙を狙っている模様。さあどっちがかかっていくのか。ああやはりかかっていったのはインドラプトル。わあ首が下がったところ。これどうやって引き倒すんでしょうか。ガブリ背中からあやはり蹴倒して後ろ側からですね首を狙っていく。素晴らしいですね、まあ、裏側はやっぱりね柔らかいですからね。そこを狙っていくというね素晴らしい頭を使った作戦でございますね。いや素晴らしいインドラプトル、この強さ半端ない。さあそんな、インドラプトルに対して名乗りを上げた肉食恐竜がいます。メトリアカントサウルス君でございます。メトリアカント君、さあどうなのか。体の大きさで言えばねまあ、中型小型から中型ぐらいの大きさなんですけれども、ただし、ね、インドラプトルから比べればですねそんなにね、変わらない体格をしているはずなんですね。さあこの2匹がどのような戦いを見せるのか。インドラプトルやや距離を取って様子を見ている模様。おっとここでメトリアカント君が何かの匂いに気がついた。なんだなんだなんだ。さあ吠えた視線の先には
インドラプトル戦いが始まるみたいな。さあカメラの大きさ見てください。ちょうど同じくらいですね。おっと攻撃をしていったのはやはりイングラップル。エトリア監督一撃を返すことができるのか。あーできない。めちゃめちゃ強いな。全部逃げ切り倒しちゃうじゃん。あ三撃、三撃じゃないとさすがに倒せないか肉食恐竜は。さあどうなる。一撃返すことができるのか。エトリア監督体の大きさはほぼ同じですね。これは面白い戦いになっております。ラプトルよりは全然でかいんですよね。さあやられてしまったメトリア監督、これはもう諦めるしかない。ガブリー頭に噛みついて倒していく。ここは肉食スタイルですね。しかしこの手をうまく使って頭を押さえ込んでいます。素晴らしい。さあ続いての資格がやってまいりました。凶暴王者といえばこの人、アロサウルスでございます。凶悪肉食恐竜代名詞アロサウルスがやってまいりました。さあどのような戦いを見せてくれるのか。さあ水場を挟んで、お互いね距離を取っていますけれども、どちらの方から先に気がつくでしょうか。こちら、あアドサルスにお尻を向けて挑発をしているインドラプトルですね。おっと気がついた模様、振り返りました。さあこれは早速バトルが始まってしまうのか。来ました来ました、アロサウルス。さあどうなる。凶暴王者が勝つのか、それとも、おっと凶暴王者の座はこれのものだと、インドラプトルが一撃を食らいました。さあアロサウルスも負けて、お食らいましたね。アロサウルスこの辺になってくると一撃をお互い一撃ずつ加えていく。さあこれは、おっと今度はインドラプトルだ。さあもう一撃食らわすことができるだろうか。この辺りからインドラプトルも、ああ厳しくなってくると言おうとしたところで最後の一撃を与えましたね。この次あたりからはねかなり厳しい戦いになってくるはずです。さあアロサウルス倒しました。この辺までは多分ねやれるだろうとラッシーさんもね思っていました。ただ連続で次の資格がやってきます。さあやってきました。この人がノーマルでは最強と歌われているスピノサウルスですね。戦上手軍神、軍神スピノサウルス現る。さあこれにはインドラプトルも困ってしまうのではないでしょうか。さあ軍神どこまでやれるのか見せてくれ。お前の力を見せてほしい。さあ優雅に水を飲む軍神、素晴らしいですね。軍神の名にふさわしい獰猛な顔をしてます。さあそして匂いで何かを嗅ぎ取った模様、目の前にはインドラプトル。さあこの戦いはもう始まるのは必勝。さあ彼らの草を見てくれ、3倍以上はロープと、しかしこの3倍以上の草にひるむこともなく果敢に向かっていくインドラプトル。素晴らしいメンタルの持ち主。さあ軍神負けていられませんよ。ここは一つ、あっと軍神の力を見せてほしいと言おうと思った矢先に逃げ切りが入ってしまった。これはおっと、しかし噛みついていく。さすがは軍神、ただでは負けません。さあもう一度噛むことができるか軍神。もう一回行ったら面白い展開なんですけどね。さあどうだ。この辺りからかなり厳しい戦いになってくるはず。なんせ防御力はそのままですからね。結構ひ、ああしかしここは攻撃力を見せつけました。軍神でも一撃しか与えられない。さあ最後にねとどめを、おっと上からかかっていく。さすがにこのサイズ正面からはいきません。上からかびっくりと、びっくりと頸動脈をね切り取り、びっくりと体を震わせました軍神。哀れこの顔、なんと恐ろしいインドラプトル。さあそんなインドラプトルを、休ませはしないとやつがやってきました。 T-REX です。さあこれはかなり厳しい戦いですよ。攻撃力は確かに、少し、インドラプトルの方が高いんですけれども、その能力でね、ほぼね、同じです。防御力で言ったらガゼン T-REX の方が強いというね形になっておりますので、これはねどうなるか分かりません。さあ早速 T-REX 係に向かっていく。おお吠えた、吠え散らかしている。さあここは、おっと肉をどうやら奪い取ったみたいですね。さあちょっとこの勢いに負けて後ろに後ずさっていく。さっきね連戦で傷ついてますからね、これはやばいかもしれませんね。もしかしたらここで負けてしまうかもしれない。さあどうなるのか気になるところ。余裕の表情で肉をむさぼり食う T-REX。
さあ何かの匂いに気がついてしまった。これは戦いが始まってしまうのか。さあどうなる。インドラプトル強敵 T レックスを下すことはできるのか。さあ戦いの火蓋が切って落とされます。どうなってしまうのか。ラッシーさんにも全然予想がつきます。おっと一撃目はインドラプトル果敢に、やはりこの個体にも果敢に向かってきますね。メンタルは強い。さあしかし、ああ噛みつかれたぞ。かなりのダメージが入っている。これはおっと、ここは威嚇をするが噛みつきにはいけない。やばいぞ、インドラプトルがやばいぞ。窮地に陥っている。しかし噛みついていった。これは素晴らしい、素晴らしいメンタルです。負けずこの不屈の闘志。さあ怒った T レックス、ここは噛みついていけるのか。王者の力を見せてくれ T レックス。さあ一進一退の攻防が続いている。これは全く予想できない展開になってきた。どっちが強い。おっと T レックスがいった。やばいぞやばいぞ。インドラプトルまだまだ首を下げない。まだいけるまだいける。あっとここは戦線離脱しました。ここはラプトル、インドラプトルが戦線離脱。さあ息も絶え絶えの状態ですね。まあ、ただこちらのね T レックス側もかなりのダメージをね負ってますから、ここは一旦仕切り直しといったところでしょうか。しかし体力を回復するための肉はもう残っていません。これはどうなってしまうのか、この後の展開が気になるところ。さあ息も絶え絶え、傷だらけのインドラプトルですね。もうこの後どうするんでしょうか。ゆっくりゆっくりとね T レックスの方に向かってはいるんですけれども、これはすぐ戦いになるんでしょうか。いやー素晴らしい戦いですね。この展開ですよ。やっぱこういう展開じゃないとね面白くないですね。おっとちょっと傷が癒え始めていませんか。 T レックスパイセンやばいですよこれは。一方こちらインドラプトルの方はまだ痛々しい傷が体中に残っている状態。これは厳しい戦いを強いられるか。やはり恐竜王者 T レックスを倒すことはできないのか。おっとここで再び向かい合ってしまった。これは戦いが始まってしまうのか。さあ T レックスの方は少し傷が見えてますよ。どうなるか。さあやはり初めに攻撃していくのはインドラプトルなのか。ちょっと弱気の鳴き声ですね。あーっといけません。ここは T レックスが噛みついていった。しかしまだ頭を下げない。インドラプトル噛みつくことができるのか。次噛みつくことができればねまだワンチャンあるんじゃないかと思うんですけども。さあどうする。おっと噛んでいった。強い、さすが。おーものすごい傷。さあ次噛んだ方が勝ちですね。これはどっちが行くんでしょうか。どっちが行くのか。おっとここはまた痛み分けか。あー痛み分け、勝負つかず。どうなってしまうのこれは。やばいですねこの展開。さあここで2頭がまた睨み合ってしまった模様だ。おっと戦いが始まった。さあ傷の方はどうでしょうかね。おっと噛みついていったのはインドラプトル。もう息も絶え絶え、首が下がってしまったか。これは T レックス首が下がってしまったんじゃないか。おっとあー倒しました。素晴らしいインドラプトル、ものすごい健闘です。そうですね、こういった展開ですよね。この展開を待っていた、まさにドラマチック。さあそして肉を食べる余裕もなくすぐに根に入った。安心したんでしょうね。寝顔は安らかなものです。いや素晴らしい戦いでしたインドラプトル。この戦いを制したのはインドラプトル、まさに実力拮抗といったところでしたね。素晴らしい。いやラッシーさんの、遺伝子操作調整が最高ですね見てください、このもう燃え尽きた顔してますね T レックスは。さあ皆さん大変です。なんとここでインドラプトルが脱走を試みている模様。どうなんでしょうか。この凶暴なインドラプトルが人々の群れの中に入ってしまったらどうなってしまうんだ。そんな危険なことが起こるパークには行きたくないぞ。さあまた檻を破ろうとしている。インドラプトルがオフェンスを壊してしまった。これは大変だ。どうなってしまうのか。檻を抜け出ましたインドラプトル。さあインドラプトルが人
人の群れに向かっていく。どうなってしまうのか、恐ろしい光景です。おっと、一人の人間が逃げ遅れた。ガブリと頭から食われてしまう。さあ、やられましたが、どうやら食べない模様ですね。ヒンドラプトルは、おっと、一人の研究者が吹っ飛ばされました。すごい、こういう攻撃もあるんだね。今までで初ですね、食べないパターン。さあ、この後はどうなってしまうのか。さあ、たくさんの人々が逃げ惑っている。そこへインドラプトルがやってきた。逃げ惑う人々、しかし、おっと、どうやら目標を変えた模様。なんと自ら檻の中に戻っていきました。なんといい子なんでしょうか。さあ、なんとかですね、檻の中に戻ってきたところで、最後の刺客インドミナスレックスがね、やってまいりましたよ。さあ、インド対決ですね。インド対インド、どちらが勝つんでしょうか。さあ、目が離せません。さあ、おっと、さすがインドですね。もう出てきた瞬間、水も飲まずに早速対決が始まるみたいですよ。素晴らしい好戦的。これはどういうことなのか。さあ、おっと、いきなりまず噛んでいったのはラプトルの方。さあ、インド対インド、どちらが勝つでしょうか。おっと、ここは X も負けてませんね。さあ、どっちが行くか。これは素晴らしい戦い。能力的にはもうね、攻撃力はやはりこっちの方が強いけれども、相対的な能力はインドミナスレックス。おっと、さあ、これは2発ずつ掴んでいった。次噛んだ方が勝ちですよ。全く予想だにできない展開、これは油断を許しません。さあ、どうだ。おっと、ここは痛み分けにするのか、マハタ。おお、やはりここは痛み分け。実力が拮抗するとやっぱりこの痛み分けになるんですね。さあ、面白い展開になってきた。次はどっちが行くでしょうか。さあ、お待たせしました、皆さん、この2頭が向き合いましたよ。さあ、お互い、おっと、鉄の見えている模様ですね。どうやらお互い傷はかなり癒えてるもの。しかし、一撃でこれだけ傷が出るということはね、見せかけの、チリチーのようにも見えます。さあ、次はどちらが、ちょっと疲れてしまったか、インド。ああ、しかし噛んでいくインドミスレックス。まだ余裕がありそうだ。おっと、インドラプトルいった。これはやばいんじゃないか、インドミナスレックス、これはやばいんじゃないか。さあ、おー、いきました、インドラプトル勝利です。素晴らしい、その実力を見せつけました、インドラプトル。ということで、今日はこの辺にしましょう。最後まで見てくれてありがとう。それじゃあ、今日はこの辺で、また見てね。バイバイ。